皆さんおはようございます。朝刊原田の時間です。今日のクレド、ちょっと雰囲気重いよ。その重ないねんけど、いくよ。敵は誰ですか？言うてオペ。敵は誰ですか？3、はい、せやね。敵は誰ですか？私です。敵は誰ですか？自分ですね。これが、今日のクレドでした。体温1度上げていきましょう。よろしくお願いします。皆さんどうですか？今日のクレド、敵は誰ですか？自分です。敵は誰ですか？私です。言えたでしょ。これ研修でも質問してもこれ言えない人いないんですよ。敵は、皆さん敵は誰ですか？3、はい、自分です、私ですって言うわけ。これじゃあどういうことって言ったら、こういうことって言われへんのかな。ねえ、どういう感じかな。敵は誰ですか？私ですっていう、これねえ、ゴルフもプロゴルファーのメンタルトレーナーやったじゃないですか。2名の方ね、2名の方やりました。で、ゴルフの試合の時にやっぱりシャッター音が何年パシャッパシャッって何年それで、ある、プロはシャッター音が鳴ったらもうそれでイラッと来てもわかんねえ。ほんでブワーッとお客さんにもうなんかもうスイッチ入ったみたいに怒る人もおんねん。でも僕の、プロは、それせえへんねん。それせえへんねん。シャッター音はお客様が出したことやから、プロあなた関係ないやろって、だからシャッター音にイライラしてもあかんやろって、だからそのシャッター音でイライラするあなたプロ自身の気持ち、心を上手にコントロールせなあかんでしょって。だから敵は誰ですか？シャッター音ですじゃなしに敵は誰ですか？あのお客様が出したシャッター音にイライラする自分ですよっていう風に教育したわけ。わかります？だから他者はいじれない。これはいじれるのはシャッター音にイライラする自分ということやね。だから変化をさせることを生み出すのは皆さん自分ですよって、自分以外のものに、左右されてはいけないよ。敵は誰ですか？私です。敵は誰ですか？自分です。そういうクレドでした。面白いね。これも1日に50回60回この言葉が、降りてくるんじゃないかな。その時にハッと我に気づいて、そうか、俺だ、私だという形で、振り返っていただいてプラスの行動をとってください。どうでしょうか今日のクレドね。また体温一度上がったと思いますけども、1日頑張ってください。今日も頑張るぞ。拍手お願いします。よーおっ。皆さんお楽しみ様でした。夕刊原田の時間です。今日も一日皆さん頑張っていただいたんではないでしょうか。素晴らしい活動であったと思います。朝のクレドどうでした？面白いね。敵は誰ですか？私です。敵は誰ですか？3、はい、自分ですって、これ絶対みんな職場で言うてるやん絶対言うたよね。職場で、仲間で、上司に、部下に、家族に言うたでしょ。敵は誰ですかって言うたら、全員、ええって言いながら、俺が自分ですって言う。だから、この感覚ね、みんな持ってるわけ。ね、みんな持ってる。だから、朝言うたように、他者、自分以外のものは、どうすることもできないの、これ、人って。ゴルフのシャッター音、これもうできない、これ。雨、天気、雨、晴れ、これ関係ない、これは。これは暑い寒いも関係ない。でも人間ってなんか暑かったらイライラする、寒かったらガチガチするですよね。なんか周りの人が何か言うと腹が立つということで、結局自分の気持ちが周りのものに全部引っ張られていって、でイライラとか鬱陶しいとか腹立つっていう感情、マイナスの気持ちが湧いてしまって、自ら自沈激沈する。勉強したようにパフォーマンスは何だかな、何をスキル、ノウハウ、方法論、やり方かける、どんな皆さん私の気持ちで感情でブスッとしないご機嫌にでしたよね。パフォーマンス方程式、感情の。だから自分以外の人がやったことを
立てた音でイライラ鬱陶しくしたら結局撃沈してるわけ。だからそのような時に自分と自分に振り返ってほっと我を見て、そしてそのマイナスの感情でイライラするんじゃなしに自分をセルフでコントロールして自分自身を取り戻してくださいと。敵は誰ですか？私です。できるのは自分のことやで。その時に戦うのは周りの人じゃなしに自分やでっていう、そういう感じかな。これも人生にとって相当大きなプラスのものを生み出すプレードであると思います。敵は誰ですか？私です。周りのものに左右されないで自分ができることを全力投球、ひたすらやるという、そして結果につなげるという感じかな。面白いですけども、とても重要性のある、クレードでした。どうでしょうか。一日皆さんクレード参考に頑張ってね、いろんな気づきがあったんじゃないでしょうかね。頑張りましたね。今日もね、一日ゆっくりと休んでください。また明日の朝朝刊でお会いしましょう。ありがとうございました。拍手お願いします。よーおっ。おはようございます。朝刊原田の時間です。どうですか皆さん、毎日見てもらってる方々、元気出てきました？もう僕もね、好きやね、これね、やってみてわかるけどね、こう元気がね、出る感じがね、自分でもありますのでね、それをこの映像、音の中に込めてね、皆さんと一緒にこう、なんちかな、共有、共感、共鳴しながらね、元気をですね、大きくしていきたいと思います。今日のクレード、面白いです。人を育てる賛成発揮。人を育てる賛成とは、父性、厳しさ、母性、優しさ、子供性、楽しさやねん。だから、家庭や学校や職場や組織の中に、厳しい、優しい、楽しいがあると、よく人が育って元気になるよっていう、そういうクレードです。体温一度上げて頑張ってください。ですか皆さん、今日のクレード面白いね。こうなんか短い言葉で時を守るとか主体変容とか来る時もあるけども、今日みたいに人を育てる賛成発揮、なんや賛成なんやねんっていう感じですけども、父性、厳しさ、母性、優しさ、子供性、楽しさって、その父性、性、母性、性、子供性、性、それを合わせてね、3つの性、賛成発揮って言うんですよ。だから家庭の中に、例えばですよ、厳しい厳格なお父さん、お父さん、もう優しい、もうマザーテレサのようなお母ちゃん、お母さんで、いつもニコニコ楽しいおばあちゃんって、実は私が育った家そうだったんです。親父が別に不正でどついて暴れてってそういう意味じゃないんですけども、彼は警察官で特攻隊の生き残りでしたから、私の父は凛とした人ですね。生き方が厳しいっていうんかな、敵は誰ですか、私ですの感じで自分を律するっていう、そういう厳しさがあって、私は彼からその厳しい不正的なものを感じていました。母優しい、マザーテレサ、京都生まれのお母ちゃんや、僕にとってはね、ね、で優しさの母性で、おばあちゃん面白い、これおもろいねん、これが子供性。だから厳しいというものと優しいというものと楽しいというものが自分の周りにあると、人は安心安全なものを感じて育つわけ、育つわけね。皆さんどうかな、今日一日スタートするいろんな組織、人の集まりの中でその3つの性があるかな、厳しい、優しい、楽しい、それをぜひ見ていただいて、ご自身の職場はどんな感じかなっていうのを今日は肌で感じてもらったらいいね。いいですね。もう一つ、それから皆さんどう、皆さんは厳しい不正系その役割、優しい母性系の役割、楽しい盛り上げ系の子供性の役割かな、どれを演じたりやるかなっていうことも今日一日見てください。職場の賛成の感じ、皆さんの得意な性の感じを感じると、ちょっと違うもの、違うコミュニケーション、職場が見えてくるように思います。観察やね、今日もね、面白いところですので、
また皆さん投稿、感想、事例を、教えてください。体温1年、一度上げてね、行ってください、今日も頑張っていきましょう。拍手お願いします。よーお、いってらっしゃい。皆さん、夕刊原田の時間です。お楽しみ様でした。どうでした？こう面白いねおもろかったでしょ。ああ、なるほど。厳しいっていうものと、ピリッとさせる。やっぱり。それサボるやん。やっぱり子供も大人も。でそこで、ピシッと言われたんやん。ほんなら、シャキッとするやん。そういう人いるよ、これ。やっぱり、やっぱりね。昔は頑固親父なんて言われたんですよ。頑固親父って分かります？今あんまり言えへんけども、ピシッとどつぶけるじゃないよ皆さんね。ピシッと言う人おるやん。その人で空気グッて秩序できるやん。厳しさ、不正的厳しさ、それと優しさ、そうなんて、カウンセリング話聞いてくれて大変やね、そうなんや、分かるよ、頑張りやって言うて、うちの母親やこれ、やっぱり母性や。中学の教員時代やったら、保健室の養護教員の先生や、黒石清美先生や、みんなもう子供もう大好きやったわ。もう優しい先生で、若い先生、子供ら遊んどったわ。やっぱり大学出たての教育実習生来たら、もう学校やクラスがスイッチ入る。なんで子供生遊んでくれるから楽しいねん。ねえ、だからやっぱり実は組織の中には家庭、学校、部活、会社、チームの中には厳しさ発揮と優しさ発揮と楽しさ発揮で、この3つが、ね、あるとね、非常にいいんだということをね、今日1日で体感できたんじゃないでしょうかね。それこれ大きいですね。2番目の課題は何やったかな。これは自分はどれやったね。皆さんね、私はですよ、私は実は厳しいと優しいと楽しいの3つがあったら、皆さん映像の向こうからやけども、私のことあんまり知ってる人も知らん人もおるけども、僕はどれが一番高いと思いますか？どれが、どれが、パッと見、服装とか髪型とか、顔つきからしたら不正っていう人がおるんですけども、これは実は違うね。僕は言うたように、夜尿症、対人恐怖症、赤面症、精神的で弱っちボロボロを母ちゃん母が母性で愛情をくれて、面白い、お茶目なばあちゃんが子供生で育ててくれたから、僕は母性やねん。わかる？わかる？で母性で優しい満開で、それで教育大学行って最初は小学校の先生になろうと思うわけや。で幼いちっちゃい子を母性的に愛情を持って教育しようと思うけど、ピアノ苦手やねん。ピアノがあかんわけや。だからもうピアノの試験だったらもう頭変なんねん。これはもうあかん。で先生言い張ってんだけど、もう原田君ピアノやめときって、もう中学行き言われて、いや先生そうしますわ、もう部活好きやしピアノ置いといて中学やっぱり行って陸上部活しやりますわ、そうしいうことでね行きましたでしょ。で中学行く、いつも言うてる荒れてる母性満開で優しい小、どうなる？撃沈やん。もう攻撃されまくったよ、これ原田死ねえやんか、こうなって。ほんでそこで撃沈にせえへんやん僕は。どうしようか思って周り見たやん、こうやって待って、どういう先生がええかなれたら、分かったやん、厳しさ発揮や、不正的厳しさピシッと言わなあかんねん。あ、そうやってで思ったわけ。分かる？じゃあ3つ目の質問よ。いい？厳しさ発揮ができないけども、リーダー、家族のリーダー、職場のリーダーの皆さん、母性や優しいや子供性楽しいがメインやけども、厳しさ発揮をせなあかん立場におる人はどうしたらいいの？私どうしたと思う？答えは、答えは何？何？これやん、これやん。何？演技すんねんや、演技すんねん。厳しさを演技をしたの。演技をして意図的に厳しさが伝わるようにやったということなんです。いいですか？これで厳しさというのはボケ、アホ、死ねえではないんです。厳しさというのは何？守らせるということなんです。決めたことをちゃんと守らせてやらせるっていう秩序を作るっていうことが
家庭、学校、社会の厳しさです。これ間違わないでください。罵倒するが厳しさではないです。これまたいずれプレドで勉強すんねんけどね。わかる？守らせるっていう、きっちりさせるっていうのがしつけであって厳しさですから間違いないでね。それを演じるように意図的にやるようにしました。そしたらどうなったでしょうか。私のクラス、学校は立て直しができて学級崩壊から救われた。答えは何か？厳しさ。答えは何か？優しさ。答えは何か？楽しさ。この三性があると組織、人は育つ。なければそれを誰かが演技をして追加していくといいということになりました。これはね、本当に胸に手を当てると、皆さんの幼少期の教育のお話とか、今の家庭や職場の中に本当にこれは身に当たる、目に当たる事例ですので、演技をするということでバランス調整をぜひですね、仕上げてください。人を育てる三性発揮、母性、父性、子供性ということでした。まあクレドというか、なんか勉強会みたいなのがありましたけどね、ぜひ考えて使ってみてください。今日もいろんな性を見ながら演技をしたのでね、きっとこのお疲れだったことだと思います。リラックスしてゆっくりと休んでください。そしてまた明日のイメージを描きながら明日の朝刊でお会いしましょう。お楽しみ様でした。ゆっくり休んでください。拍手お願いします。よーおっ、すみません。おはようございます。朝刊原田の時間です。いかがですか。ご機嫌に毎日、そして今日もね、目覚められたと思います。今日のクレドです。育てる、どうですかね。我が子を育てる、児童生徒を育てる、我が部員を育てる、社員を育てるね、言いますけどね、それにね、もう一回繰り返してほしいね。育てに育てるっていう、私の大好きなクレドでした。どうでしょう。今日も体温一度上げて頑張ってください。どうですか皆さん、育てに育てるっていい言葉でしょう。なんかこう含みのある言葉やね。私ね、言葉の繰り返しが好きなんですね。覚えてるかな。ネバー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 ギブアップですよね。テレビでネバーギブアップって言ってた、松田優作だったかな、誰かな、ネバーギブアップ。でもね、あの言ったイギリスのね、政治家の方おられましたけどね、ネバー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 ギブアップやんか。その方がずっしりきますよね。だから育てに育てる、どういうクレドかっていうと、もう身の回りの方に優しく、接して、分からなかったら教えてあげて、お父さんお母さんは我が子を愛情を持って育てて、先生は、児童生徒を育てて、監督コーチは、アスリートアーティストを育てて、で会社では、社員社長経営者が部下を育ててやってるやん。やけども今日一日にそれをもう一回深めて、わかる？回数をもう一度もう一度ね、気持ちをもう2倍にしてやってみるということで、関わってほしいと思います。育てに育てる。そうするとね、今まで止まっていた人がね、動き出すっていう、それをね、教育一筋の中でね、経験してきました。今日のクレドどうでしょうか。育てに育てるを実践で作っていただいて、使っていただいて、またですね、どんな変化があったかを夕刊で聞いてください。夕刊勉強になるでしょう、ね、面白いね。ぜひ皆さんしっかり聞いてですね、人生毎日に生かしてほしいなと思います。また夕刊でお会いしましょう。今日も頑張っていってらっしゃい。拍手お願いします。よーおっ、いってらっしゃい。皆さんお楽しみ様でした。夕刊原田の時間です。どうでしたか朝のクレドね。え、育てに育てる、なんか深いね。
ね、育てに育てるですね。私、陸上競技の時代から、全国に、友達がいまして、私はフィールド競技、走り幅跳び、高跳び、棒高跳び、砲丸投げ、円盤投げ、ね、三段跳び、フィールド、競技の中である種目のね、日本一作りました。友達、親友にトラック競技、100m、200m、400m、800m、1500m、3000m、ハードルリレー。その中でも特に仲良かったのが山形県、最後は赤湯中学校の吉田博之先生なんですね。彼はもう非常に優秀でして、山形大学かな、大学院に行かれて、そこから琉球大学、そして群馬教育大学かな、どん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 大学の方にこのまま進められてね、頑張りました。今はですね、オリンピック選手教えてますね。ちょっとだけ言っちゃおうかな、聞く？ちょっとだけ言っちゃおうかな。ドイアンナちゃん知ってる？高校生、埼玉栄の時に高校生でリレーの女子のメンバーで走ったんよ。これインターハイ優勝者よ、これ。ドイアンナちゃんですね。名前が可愛いやんね。埼玉ですね。非常にご縁がありまして、私が教えた元生徒がドイアンナちゃんのおばさんです。えなみさんね、そういうこともありました。でドイアンナさんね、頑張ったんですね。ずっとね、インターハイもキラキラね、高校生でオリンピック選手出た、キラキラや。ところがね、ちょっとね、大学以降ね、記録がね下がってしまってね、ちょっとね、ダメになってしまったんですね。それで、土井さん、ね、一年発起して東京オリンピック出て頑張りたいということでね、人生かけた挑戦チャレンジということで、恩師の埼玉栄高校の清田博信先生のところの門を叩きました。私がそんな言うたの、えなみにおばさんにね、あんなちゃんもっぺん行けるから、吉田博之先生と清田先生の指導を受けたらいいよって言いました。ね、吉田博之先生、ね、応援者、指導者、大阪の関西大学の、陸上競技のコーチ、そして、埼玉栄高校の、正式な、指導者、清田博之先生、この2人ががっつりです。それで、ドイアンナちゃんを今現在指導中です。見に行きました。その時に感じた言葉は、育てに育てるとはこういうことやな、育てる、指導する、そんな甘ちょろいもんじゃないなと思いました。育てに育てるということやね。中学の教員時代に吉田先生、私も教員時代ね、いつも全国大会、ジュニアオリンピック、国体一緒なんね。でフィールドの日本一、原田松見中学校ね、そう言っていただいて、トラックリレーの日本一、吉田博之先生で月間陸上でバー取材バーやって、その2人がねいつもね仲良くなるわけ。その時に、彼の指導を見ているといつも思うのが、何かそこまでやるか、あそうか、そういうのか、もっぺん念押しするかということで感じるわけ。でその大親友の吉田博之先生の指導を見ていると出てくるクレドがこれ、育てに育てる。ドイアンナちゃんも育てに育てるという教育を受けてますね。上手に我が子を育てる家庭見ていると、教員時代に育てに育ててんな、上手に部活動やチームで育てる指導者監督見ていると、育てに育てておられるな、会社企業で上手に社員教育うまいところの社長経営者リーダーは育てに育ててんなって感じるわけ。これキーワード、育てに育てるということでした。非常に意味の深い、私の経験、愛情のこもった、言葉だというふうに受け取ってください。早速目の前の人をね、育てに育てるで愛情を持って関わってもらいたいなというふうに思います。今日はね、ほっこり、ね、体温1度上がるね、2度ぐらい上がったんちゃうかな、そういうクレドと一日の、お話でした。お楽しみ様でした。ゆっくり休んでください。そして明日の一日の楽しいイメージトレーニングしながらね、ゆっくりと、枕に頭をつけてね、就寝、休んでください。そしてまた明日朝刊でお会いしましょう。お楽しみ様でした。拍手お願いします。よーおっ。